こんにちは。アクセシブルキッチンをご覧いただきありがとうございます。見えない、見えにくい人でも簡単に美味しく楽しく調理をコンセプトに様々なレシピを公開できたらいいかなと思っております。普段私は見えない、見えにくい人にお料理の工夫の仕方を教えたり、白い杖を使っての歩き方を教えたり、様々な訓練をしています。さて、今回は第52回目。電子レンジを使ったブロッコリーのトマトリゾットを作っていきたいと思います。ブロッコリーの甘さがとっても美味しく感じられるトマトリゾットです。材料を耐熱ボウルに入れて混ぜ合わせたら、あとはレンジにお任せのワンボウルで作ることができるメニューとなります。お米を炊き忘れた時にも約30分ほどでできてしまう簡単調理です。一人ランチでもあっという間にできてしまうのでおすすめのメニューです。では早速始めましょう。調理時間は30分。材料は2人分で約400円です。材料と作り方の手順については概要欄にも貼り付けてありますので、ぜひ参考にしてください。では本日使う材料から説明いたします。生米1合、水 500ml。後ほどこちらの段々計量カップで測っていきたいと思います。ブロッコリー1分の1房、約 150g です。ウインナー4本、ケチャップ大さじ2、顆粒のコンソメ小さじ2、醤油小さじ1、バター 5g。まず耐熱ボウルに生米、水、調味料をすべて入れてかき混ぜていきます。ではまず水から測っていきたいと思います。今日使う水は 500ml となります。こちら以前から紹介している段々になっている計量カップになります。下がすぼまっていて上に行くほど広がっている計量カップなんですが、 50ml ごとに段になっている形になります。なので手で触っていただくと、分かりやすい計量カップとなっております。すり切りではなくて1個下の段が 200ml となっておりますので、ここにちょっと指を置いていただいて水を入れていただいて、この指の爪の部分が、水に当たったところで 200ml となります。では測っていきたいと思います。はい、こちらちょうど200のところで、爪のところが冷たくなりましたので、これで200になります。500なのでもう1杯ですね。はい、もう200になります。そしてあと100なので、上から1、2、3、ここが100になりますので、これで水を入れてきます。はい、これで500入りました。ではこちらに生米1合入れていきます。これ研がないで構いませんので、そのまま入れてしまっていいです。それからケチャップ大さじ2、そしてコンソメ顆粒、小さじ2ですね。こちらですね、多分初めて紹介すると思うんですけれども、ダイソーに売っている、粉のこういう調味料を入れる、入れ物になります。で、ちょっと触っていただくとすごく分かりやすいんですけれど、まずですね、この入れ物2つのお部屋に分かれていて、細いお部屋と大きいお部屋があるんですけれど、そこの間のところに仕切り板が1枚あって、
で、その仕切り板の下のところがですね、隙間が少し空いていて、小さじ1分ずつ大きい部屋から小さい部屋に、出ていくというか。なので、あと蓋を開けていただいて、振っていただくと、これで小さじ1入ったことになります。で、また一度閉めて、で、またこの下のところにですね、わかりますかね。小さじ1分だけ、この大きいお部屋から移動した感じになります。で、また蓋を開けていただいて、振り入れてもらうと、これで小さじ2入ったことになります。これとっても便利なので、100円ショップのダイソーさんに売ってますので、ぜひ試していただければなと思います。そして醤油、小さじ1ですね。こちらはもう何度も紹介している液体の調味料入れになります。上の蓋を開けていただいて、傾けていただいて、丸いちょっとぷくっとした押すところが2箇所あるんですけれど、そこに近い方が、小さじ2、上の蓋に近い方が大さじ1出ます。で、真ん中に棒状のものが入ってるんですけれども、そこまでギュッと押すとその量が出ますので、今日は小さじ1なので、小さじ2を棒のところまで押し切らずにちょっと押すような形で置きます。はい、これで、だいたい小さじ1入ったことになります。はい、そしてこれをですね、混ぜていきます。はい、これで全ての調味料、お水、お米が混ざりました。はい、次に先ほどの、耐熱ボウルの中に、房に分けたブロッコリーを入れていきたいと思います。ではこちらにもうすでに、小さい房に分けてあるブロッコリーを全部入れていきます。でブロッコリーの芯もすごく栄養があってもったいないので、少し細かく切ってこちらも一緒に入れていきます。そして次に、ウインナーを、一口大に薄切りにしていきます。こちらもですね、黒いまな板なんですけれども、見えにくい方、こういう黒いまな板で白っぽい食材とかですね、切っていくととても見やすいと思います。だいたい20センチ角の正方形のとても小さいまな板なんですけれども、4つの辺のうちの2つの辺がですね、少しこう繰り上がってるような感じで、切ってもこう転げ落ちないような形になっています。そしてその繰り上がってるところの1箇所に穴が開いていて、こう S 字フックをつけてこうぶら下げたりできたり、あと角のところにはですね、穴が開いていて少し水切りができたりする、とっても便利なまな板になります。ではこちらでウインナーを切っていこうと思います。そして切ったウインナーを先ほどのボウルの中にすべて入れてしまいます。そして最後バターも一緒に真ん中辺に入れておきます。はい、こんな感じで全ての材料が入りました。はい、最後の工程となります。ふんわりとラップをして600ワットの電子レンジで17分加熱していきます。
ラップですが、片方をまず、留めていただいて、でふんわりラップなのでラップの下にちょっと手を1枚入れていただいて、そしてそのまんま逆側で切っていただいて、さっき留めた反対側を留めていただいて、手を抜いていただくとふんわりラップがかかります。はい、こちらで600ワットで17分加熱してきます。では行ってきます。はい、できました。ではラップを外していきたいと思います。ラップなんですが、やけどをしないように奥から手前に開けていきます。はい、そして全体にちょっと混ぜてあげてください。しっかり火が通ってなんかかさ増ししたような感じですね。はい、とってもいい香りのブロッコリーとウインナーのリゾットが出来上がりました。では盛り付けをしていきたいと思います。はい、出来上がりました。最後にちょっと粉チーズを振ってみました。はい、こんな感じで耐熱ボウルの中に全ての材料を入れて、で、17分電子レンジで本当に放っておくだけのお料理になりますので、今日はブロッコリーとウインナーで作ってみたんですが、他の具材でも美味しくできると思います。ベーコンとかでもいいですし、あとちょっとミックスベジタブルとか冷凍のもの使ってみたらまたカラフルにもなりますし、いろいろアレンジはできると思います。トマト缶とか使わずにね、ケチャップ大さじ2だけで、あと、コンソメとかお醤油とか入れましたけれども、お家にある調味料ですぐにできてしまうと思いますので、ぜひアレンジしていただければと思います。で、リゾット自体お米に芯が残る料理なのですが、お米の芯がちょっと苦手だなっていう場合は、電子レンジで加熱した後にですね、ラップをしっかりとふんわりラップではなくしっかりとかぶせてもらって、電子レンジの中にだいたい5分ほど置いといてもらえればしっかりと芯がなくなりますので、お好みでそんな感じで作ってみてください。それからご飯ですね、今日は研いでいないんですけれども、気になるなっていう方は研いだお米を使っていただいても大丈夫です。はい、ぜひやってみてください。本日のアクセシブルキッチンいかがでしたでしょうか。コメントやリクエストぜひよろしくお願いいたします。またこのチャンネルがいいなと思いましたら、グッドボタンとチャンネル登録をよろしくお願いいたします。では次回をお楽しみに。